付き合う最後の晩餐じゃん。食事だけで来るよ。ああ、そうか。そんだけずつ使うってすごいな。フレンチトーストがあるからな。あ、そう。一個からあんだけど。彩りのための。付き合う全然します。うん、好きやと思う。で、ごついから少なったら出してそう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 。知りたいよな、あ、来た。
暑かった。辛くない？大丈夫？でかいのが来る。